みなさんこんにちは、スプラートでのべろちゃんです。このチャンネルへようこそ。今日の話はですね、メキシコの初デートスポット、どうだろうね。まあみんなは初デートはどこでどこに行きますか？メキシコの場合は初デートは一番人気のスポットは映画館です。ただ日本と違うのは何を見るとかあまり決まってなくて、とりあえず映画館行こうってなって、 OK で、じゃあまあ映画館に行きます。次の人気なところはテーマパークです。ただ映画館とテーマパークがない場合は公園です。小さい町はでっかい公園があって、そしたら多分日曜日とかみんな休みの日はまあ行って、ベンチがいっぱいがあって、あとアイスクリームとかいろいろ食べれる場所なんです。あとカフェとかも結構人気。もう一つはお祭り。お祭りはね、日本と違うのはなんか日本は多分祭りが多いんじゃない？でそれ以外は多分祭りはそんなにないと思いますが、一年中は祭りがいつもあります。まあ大体いつもある、いろんな場所にあるから、そこも人気な初デート、初デートじゃなくてもデートのスポット、人気なスポットです。みんななんかもっと質問とか疑問とか何かがあれば、ぜひにコメントに書いてください。ってことで、楽しいと思ったらチャンネル登録と高評価お願いします。じゃあまた今度ね。アディオス。